皆さんこんにちは。動画をご覧いただきありがとうございます。ナレーターのはるかです。2023年8月27日、小田急線と千代田線が相互直通運転開始45周年を迎えたことを記念しまして、そのプロジェクト第3弾、東京メトロ千代田線の中から、アイドルグループ乃木坂46の名前にもなっている乃木坂駅、ロマンスカー停車駅で、半蔵門線、銀座線との接続駅、京山道駅で撮影してまいりました。それでは、最後までお楽しみください。
最後までご覧いただきありがとうございました。高評価、チャンネル登録をお願いします。あと通知の設定もお忘れなく。今後の撮影日程につきましては、コミュニティにてご案内いたします。ぜひチェックしてみてください。案内役は私、ナレーターのはるかでした。それでは、またの機会にお会いいたしましょう。